ということで、明日のアップデート情報でございます。夏イベ始まりますよっていうところですね。ただ前半戦なのでまずサマーシェルのみとなっております。でサマーシェル復刻のみという話を前ちょっとしてたのですが、後半の夏イベの景品が結構いっぱいあってですね、はい、ちょっと入りきんなかったので一部景品をちょっとサマーシェルのレシピの方に一部回しましたので、はい、ちょっと新レシピが数点ございますよというところ。とあとアニバーサリー闘技場の、一応追加要素ということで、EX 闘技場と、去年のミギストの復刻が先に入りますよってところですね。はい、あとは、前に出てたウィークリー勲章の更新が入ります。レベル100以降がね入りますよところと、あと報酬が変わって前はチケットビーズしかもらえなかったんですけども、一応ワープチケットであるとか、妖精の裁縫道具とかも、そんなに数は多くないですけど、少量毎週取れるようになりましたので、これでコツコツ集めていただければいいのかなと思います。ただ、レベル帯も増えて結構数が多いので、おそらく毎週全部コンプしていくっていうのは僕の中では結構厳しいと思っているので、基本的にはやっぱ回りやすいところを回って、コツコツ毎週ね集めてもらえればいいのかなと思ってます。はい、でこれがさっき言った、夏イベの後半ですね、8月の8にやりますよということで、今回ダイビングは、あれですね、タコが変なタイミングで時間ごとで出るっていうのをやめて、自分で部屋を作ってそこに人集めて遊ぶっていう形に変わっております。なるほどなるほど。その代わりちょっとねポイント周りの計算ちょっと今変えてるので、まだちょっと景品どうしようかなっていう感じになってますけどね。ですね。なので今回はスタミナの回復もちょっと遅くなっているので、本当にギルメンで集まったりであるとか、もちろんギルメンじゃなくても野良で集まって遊ぶこともできますので、単純になんかビーチで暇してそうな人と、なんか10人ぐらいで遊んでもらってもいいのかなとは思いますね。一応マックス結構な人数一緒に入れるので、みんなでワイワイ遊んでもらえてもいいのかなと思いますね。そうですね、レイド的なものというか、MO 的なものになるのかな。部屋作って、海の中で狩りをして一定時間経つとボスが出て、それ倒したらクリアみたいな感じですな。なるほどね。一応ねソロでも参加できるし、そこであれですね、別に身内以外のいわゆるフリーで募集みたいなこともできるので、その辺でいい感じに遊べるんじゃないかなとは思ってます。まだね調整中なんでね、なんとか追い込みたいですね、こちらもね。なるほど、行きましょう感じですかね。そうね、ぼっちに辛いって言うんですけど、正直別に部屋作ってそこにみんな集まれみたいな感じなんでね、そんなにはきつくないと思いますよ。逆にぼっち同士が集まればいいのではないでしょうか。そうですね。確かにね。ぼっちギルドを作ればいいのじゃない。ギルドじゃなくても別にね、部屋作ってそこに参加する形なんでね。いいですね。そうだったら全然入るし、フレンドのみっていうもちろん設定もできますので、やりやすそう。ギルイベみたいな感じでやってもらってもいいのかなと思いますね。いやなんかあったっけな。あとはあれか、資料はないけど、あとあれ8月末からは第9章が始まります。来た。ついにエルデンバウムへ殴り込みですね。殴り込みいきますか。ついにね。で開発中のやつで、結構ウィザードスキルがだんだん形になってきたので、8月は無理かもしれない。9月にはちらっと見せられるかもしれない。触りだけですけどね、全部は見せられないですけど。あとはクラッシャーもそこそこいけるのかなと思うけど、まだ先ですね。であれですね、あとシンガードアボイドはちょっと遅延気味で、代わりにあれですね、いろいろと今セキュリティ強化とかチーター対策とかボット対策っていうのを今やってますね。あと8月末ですと、おそらくギルドの新しい機能が多分お見せできるかな。なるほど。結構こちらも形になったので、いい感じかなと思いますね。ギルドの中でね、雑貨屋とか倉庫が使えたりするのでいいんじゃないですかね。この辺ね、実装近づいたらもうちょっと詳細な話していこうかなと思いますけど。わかりました。とりあえず今日はこんな感じで。ありがとうございます。はい。